皆さんこんにちは、チョコバナナです。今日はこちら、じゃーん、四つ葉のクローバーを作れるキットみたいなものがあったので、こちらを紹介していきたいと思います。パッケージはね、こんな感じになっていて、ここに卵がこの中に入ってるっぽくって、中に水入れて太陽光を浴びせるとこう四つ葉のクローバーができるみたいなものらしいです。で、私今これ育ててるんですけど、これ、あ、こっちか。なんかこういう育てる系にハマりまして、こっちがバジルでこっちがトマトなんですけど、ちょっとピザ作ろうかなと思って育ててます。四つ葉のクローバーなんかいいことあるかなと思って買ってみました。それでは早速開けていきたいと思います。エッグリングっていうのかな、はい、あれ、おお、めっちゃ卵、え、めっちゃ卵、やばで、中にはね、この卵1個と、あ、でもなんかちょっと卵っぽいか、もう質感はめっちゃ卵です。あ、髪が落ちちゃった。あとこの四つ葉のクローバー、種かな、こちらちっちゃいですね。でも結構入ってる。あとはこの説明書が入ってました。それでは説明書を読んでやっていきたいと思います。まず卵を取り出し、この卵のここ上の部分だけ割っていきたいと思います。ちょっと割るのがないから、このメイク用のブラシで割っちゃいます。したらですね、こういうなんか皿、まあ使わない受け皿とか、私はこれ全然誰も使ってなかったタバコのなんか灰皿入れみたいな可愛いのあったんで、これにしたんですけど、これに卵を置きます。そしてですね、この受け皿に水が溢れてくるまで卵に水をかけるみたいです。この付属の種は3分の1って言ってたんですけど、とりあえず全部撒いちゃいます。なんか残しといてもあれかなと思ったんで、やっぱ外に撒こうかな。よいしょ、3分の1入れる。やばい、全部入っちゃった。3分の1から、まあ、全部かな入れて、残しておいても仕方ないから、そしたら水をかけます。よいしょ、湯気みたいになってる。ちなみにこれは100均で買ったキティちゃんです。買ったけど使い道なかったから、とりあえず水用にしました。こんな感じで皿に少し水が落ちてきました。したらですね、この卵にかけるんじゃなくて、この受け皿の方に水を入れていきます。で、こんな感じで水を絶やさずに置いとくと、種が発芽し始めるらしいです。なので、まあこれもね、僕の相棒のリュウくんが見ててくれるので、発芽したらみんなにリュウくんが報告してくれるんじゃないかなと思います。ちょっとね、この上の殻がちょっと入っちゃって、見た目は若干微妙なんですけど、まあ四つ葉ができたらいい感じになるんではないでしょうか。じゃあこんな感じで、よいしょ、置いていきたいと思います。はい、こんな感じで四つ葉のクローバー育てていきたいと思います。まあ三つ葉ができることもあるっていうことあったので、まあ、四つ葉ができることを願って、ま
待ちたいと思います。皆さんも成長記録をお楽しみに。トマトとバジルの方もリュウくんお伝えしてくれると思うので、それもお楽しみに待っていてください。それではチョコバナナでした。バイバーイ。